今日のレッスンはこの部分です。この左手です。この革命の左手がなぜ難しいのかというと、指くぐりがたくさん出てくる。そして指くぐりの後に素早く次の鍵盤に移動させて弾かなければならないからなんです。逆に言えば、この移動をスムーズにできるようになれば一気に上達します。そこをトレーニングして強化すれば弾けるようになりますからね。私についてきたら必ず上手くなりますよ。皆さんこんばんは、田中奈です。いつもたくさんの応援ありがとうございます。さあ今日も前回の革命の冒頭のレッスンに引き続き、革命の鍵になる左手のレッスンです。左手をスムーズに早く、そして美しく、またかっこよく弾けるようになる、カナカナオリジナルの練習方法を伝授します。スタッカートや普天練習を何度もやっているあなた、もちろんそれも大切な練習ですが、私のオリジナル練習法でぜひ成功への近道を実感してください。それでは早速レッスンスタートです。早速ですが、今日のレッスンはこの部分です。この左手です。私は今さらっと簡単そうに弾きましたが、ここは本当に難しいんです。私自身たくさんのトレーニングをしてこのように弾けるようになったので、すぐにできないって諦めないでくださいね。成功への近道、まずは生徒さん方でよくお見かけした悪い例を弾いてみます。クイズですよ。何がダメか考えてください。1つ目、何か分かりましたか？今の弾き方は指をくぐった時の後の音がアクセントがドンとついてしまう弾き方です。くぐった後ついついアクセントがついちゃうんですよね。では2つ目、これもどこが悪いか考えてみてください。さあこれは何でしょうか？これは指のフォームがぺっちゃんこになってしまっていました。早くて難しい曲を弾くとき、ついつい指を寝かした方が弾きやすいと勘違いしてしまって、指をべちゃっとしてしまいがちなんです。皆さんはどうですか？では続いて3問目。次はどこがダメでしょうか？考えてみてください。少しわかりにくかったかもしれません。わかりましたか？そうです。これは弾き終わった後の指が上がっていっていないんです。ついつい指が残ったままどんどん次を弾いてしまっています。こんな感じです。これもよくお見かけする悪い例です。皆さん、今のようにはなっていませんでしょうか？一度ご自分で弾いて確認してみてください。どうでしょうか？悪い例をされている方いたのではないかなと思います。今日のトレーニングでしっかりと強化すれば、この悪い例とは無縁になりますからね。粘り強く一緒に頑張りましょう。それでは早速トレーニングしていきます。まずは革命の左手は早く弾くことが最低条件。指を早く動かす練習からしていきましょう。綺麗な指のフォームで、いい姿勢で私についてきてくださいね。少しずつ練習していきます。まずは真似してください。最初の部分、ドソドドソドだけを早く弾きます。こんな感じで指をいいフォームにして素早く音の粒を揃えながら弾いてください。
続いての部分です。レミソドに指をすべて置いて、先ほどと同じように指のいいフォームで、綺麗な形で音の粒を揃えて美しく弾きますよ。ついついどこかにアクセントがついたりしてしまう方いるかもしれませんので、よく耳で聞きながら練習してください。こんな風になったり、こんな風にならないように気をつけましょう。続いての部分はレミレの部分です。そして続いて下降系ドソミレに指を置きます。ドソミレと早く弾きましょう。そしてもう一つ下でドソミレ弾きましょう。この指の開きで軽やかに弾くのはすごく難しいことなんです。しっかりといいフォームで軽やかに弾きましょう。このパート練習が終われば、今弾いたバラバラのものを一度全部一気に弾いてみます。こんな感じです。まずはこの指を早く動かすというイメージを持つためにも、この練習を何度も何度もしてください。指が細やかに動くまで繰り返すと、指と体、そして脳みそも早く弾くに設定できるようになります。そうなるようにトレーニングしてください。前の音の指が残ってしまいがちなので、それだけは気をつけましょうね。にはならないように、指はトレーニングして慣れたら早く動くようになってきますからね。何度も何度も繰り返し頑張りましょう。さあ、今のが準備トレーニングになります。ここからが本題になります。もうちょっと弾ける気がした方もいるかもしれませんが、でもこの革命の難しさは、指くぐりがたくさんあることが大変なんです。指くぐりがあっても、先ほどしたトレーニングの指のイメージ、スラスラと軽やかに動くイメージで、スムーズに軽やかに美しく弾くというイメージを常に持ちながら、次の練習も頑張っていきましょう。では指くぐりのトレーニングいきますよ。この革命の左手がなぜ難しいのかというと、指くぐりがたくさん出てくる、そして指くぐりの後に素早く次の鍵盤に移動させて弾かなければならないからなんです。一度ゆっくり弾くので指の動きを見てください。わかりますか？親指の動きに注目してみてください。移動がたくさんありますよね。逆に言えば、この移動をスムーズにできるようになれば一気に上達します。革命の左手は何度も言いますが、とにかく指の移動、準備が大切になってきます。そこをトレーニングして強化すれば弾けるようになりますからね。私についてきたら必ず上手くなりますよ。強気ですが、これは本当です。では一緒にトレーニング頑張っていきましょう。最初のトレーニング、こんな感じです。これはドソドと弾いてくぐった後に4-3-2のレミソに入る指を早くに準備するトレーニングになります。指のフォームは綺麗に意識して練習しましょう。できるようになったらどんどん早くしてください。
構難しいトレーニングになります。ドソボを弾いた後にレミソに全部指が乗っている状態になっていれば、楽譜通りに弾いた時にとてもスムーズに弾けるようになります。こんな感じです。では続いてのトレーニング、こんな感じです。先ほどのトレーニングに次のドをつける練習です。お分かりになられた方もいらっしゃるかもしれませんが、デミソを弾いた後にまた親指を次のドの位置に用意しなければなりません。この移動、これもすごく大移動になりますよね。それが難しいんです。それを簡単に弾けるようにするようになるトレーニングです。できるようになれば楽譜通りに弾いてみましょう。さあ、では続いてはこんな練習。ドレミレを弾いた後に外ドの和音を弾きます。これはドレミレと弾いた後2の指をすぐに次のソに持ってくる練習になります。トレーニングに慣れてきたら楽譜通りに弾いてみてくださいね。では続いてはこんな練習。レミソドを和音にした後、親指を移動させて下のドに移る練習です。トレーニングに慣れてくれば楽譜通りに弾きましょう。ここまで来ればあとはくぐりなしでいけますよね。このトレーニングに慣れてきたら楽譜通りに全部つなげて弾いてみましょう。こんな感じです。さあ、この練習を何度もして慣れてくれば次の段階に行きます。拍の頭にアクセントをつけて練習していきます。こんな感じです。お分かりですか？これはなぜかというと、楽譜を見てもらえば分かりますが、全体を通した時は拍の頭を感じることがとても大切になります。その方が弾きやすいですし、流れも良くなりますからね。ですので練習の時からその感覚を身につけていきます。もう一度いきますね。このような感じです。実際に弾く時はこのアクセントは心の中で感じて、指はあまりアクセントをつけずに弾くのですが、練習の時だけ今のようにアクセントをつけるととても効果的になります。このアクセントをつけるのが難しいなと感じる方は、このような練習をしてください。拍ごとに切って練習します。この練習も効果的です。これを何度もして粒を揃えて、そして全体を弾いて、続いてはアクセントは心の中で感じて、手はアクセントをつけずに滑らかに弾きます。このような感じです。さあ、ついてこれましたでしょうか？一回でできなくていいですからね。何度も何度も何日もかけてこのレッスンを繰り返して練習をすれば弾きやすくなりますからね。このような練習でいろんな方面から総合的に丁寧に練習することで上達の近道になります。今日の練習はこの革命の先の部分、どの部分でも同様に練習できますので、ぜひこの最初の部分でこの練習方法を習得して、
最後まで使っていただけたらと思います。かなかなファミリーが出しました知識ゼロからのピアノと楽譜入門の本、皆さんにご好評いただいているようで、私も弟も本当に嬉しく思っています。3回増刷されました。本当に皆さんのおかげです。ありがとうございます。この本は約70本のレッスン動画とともに音楽の基礎知識を気軽に学べる本となっています。ぜひ皆さんの練習のお供にしてくださいね。全国の書店および山の楽器さんでお買い求めいただけます。 Amazon でもご購入いただけますので、ぜひご覧ください。それでは皆さん、今週も頑張れー。